皆さんこんばんは。ヤミーのレシピ帳、今日の1ページはこちら。今日はポテトサラダ。ごろっとした皮付きのじゃがいもが目を引きます。まずは具材の下ごしらえです。じゃがいもは皮付きのままで OK ですので、一口大に切っていきます。ヤミーさん、じゃがいもは皮付きだと何が違うんですか？皮付きだと皮の周りが香りが良くて美味しいんです。ただ傷んでるところや芽があったらそこは取り除いてください。ではインゲンは3センチほどに切ります。じゃがいもは水気を切ってここに入れます。で蓋をして蒸し焼きです。加熱している間に他の料理ができるのもグリル調理のいいところですよね。すごいいい香りがしてますね。どうでしょう。美味しそうです。ではここにその他の具を入れて軽く混ぜて余熱で加熱します。おー、いい、結構いい焼き色がついてますね。粒マスタードを加えます。味の決め手はこの粒マスタード。もう優しい酸味がじゃがいもとよく合うんですよ。で最後にみじん切りの玉ねぎ混ぜ合わせて、ちょっと爽やかな、ね、風味をプラスします。では盛り付けます。あ、すごい香りがいいですよ。ではこちらで出来上がりです。温サラダ仕立てのアレンジレシピ、じゃがいもの旨味をより濃く感じられます。ヤミーのレシピ帳、来週もお楽しみに。今日のお料理、あなたのレシピ帳にもいかがですか？もっと長野をホットに、長野都市ガス